何誰でも DJ って聞き捨てならないよ。はい、ウィンテル特派員の田澤葵です。今回私は DJ デビューを果たしました。まずはこちらをご覧ください。どういうこと？こんにちは、ウィンテル特派員の田澤葵です。ラーメン DJ？ 今日は横浜市鈴木区に来ています。今日はこちら DJ のワークショップ、こちらで DJ のワークショップが行われているということなので、なんか音が聞こえてくるんで早速行ってみたいと思います。横浜市営地下鉄の中町台駅から徒歩1分のところにあるプラネットカフェ。こちらでは老若男女を問わず誰でも気軽に DJ 体験ができるということなんです。早速お邪魔しました。おー、人がいますね、結構。続いては、クラブ DJ デビューです。はい、DJ 君、第一線で活躍している人気 DJ がゲスト講師、優しく、分かりやすくレクチャーを受けることができるんです。教えてくれんの？はい、まずはプロのパフォーマンスから。いいね。演奏に思わず見とれちゃいましたが、参加者の表情は真剣そのものでした。でこのワークショップは技術を教えるだけではなく、アーティストの権利を保護する著作権に関しても専門家によるレクチャーがあるんです。著作権の勉強？勉強と実技両方。演奏するという時にはですね、やはり、作った人の許可が必要になるんですね。この DJ ワークショップを始められたきっかけっていうのは何ですか？はい、実はその音楽を皆さん、使って仕事されてる方とかイベントやってる方とかたくさんいると思うんですけども、著作権のことを気にしないでやってらっしゃる方多分たくさんいらっしゃると思うんですね。そんな言葉も聞いたことないです。で実はその権利が発生してるってことも含めて、この DJ ワークショップ実技も含めて一緒にその著作権のことで学習をしていこうっていう、ね、一緒に底上げをしていこう。普段だったら実技だけっていうワークショップもたくさんあると思うんですけども、知識も一緒につけていこうっていう意味で今回これを開催しました。だから次またクラブ DJ のセッションありますんで、やってみます？はい、ぜひ。はい、そして私は無謀にもスクラッチに初挑戦しました。温かい拍手をいただいたんですけれども、顔からもう火が出そうでした。私はその DJ になる素質ありますか？ありますかね。自分でどうですか、やってみて。僕さっき見たら初めての音でキュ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 ってリズム1個出したので十分あると思います。楽器なんでもそうなんですけど、初め音出ません、全然ね。うん、だからキュッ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 ってやってもアフに出ないです。DJ スクールとかいっぱいあるんで、よかったら通ってみてください。そうだ、分かりました。ありがとうございます。よかった、ないって言われるかと思った。ありがとうございます。はい。というわけで、こちら問い合わせ先なんですけれども、045-317-7082 になります。で、これ開催日時なんですけれども、毎月第3土曜日12時から5時まで、で入場とソフトドリンクが無料になっています。へぇ、はい。でもちょっと、ね、女の子だからなんか優しくしてくれたじゃない？違いますよ、そんなことないです。はい、でも初めてすごいね。初めてで、ね、すごい強そうな顔になってます。え、なんで？顔のことはいいんですか？年齢制限とかないです、ないです。あの角度おかしいですよ。だから眉毛の話じゃなくて、今 DJ の話してんの。DJ の話してください。確かに戻っちゃった。ゴイムの、そうか、あれだからマシキングで言ったらかなり強いですよ。そういう話してない。いい眉ですよ、ね、ありがとうございます。あんなのおかしいですよ。DJ は？僕も やりますね。バーニャーキュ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 、そんなキュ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 は言わせないですけど。まだやるんですか？そうですね。はい、え、最初はならないもんなんですか？なるもんです、誰でも。ほら見ろ、やっぱり怪しかったな。なるじゃん。あれ、こうやればオンオフやればなるんです。全然あの人大サービス言ってくれたんじゃない。え、でも
結構難しいんですよ。ちょっと後ろの音楽を聴きながらそれに合わせてこうキュッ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 やるな、うん、テンパってて、ねうん、英語ペラペラで海外生活長いんだから DJ ぐらいね、いいじゃない、できていいんじゃない、ちょっとね上手くなりたいです。あ、やっぱなりたいと思った、ちょっとこれはやってやろうと思います。女の子できたらかっこいい、かっこいい、かっこいい、あと勉強もできるっていうのもいいですよね、著作権の、普通教えてくれないよね、うん、著作権、著作権のことなんてね、きっと何にも知らないことがありますよ、ジョーさんは、ねえ、ねえ、ね、著作権のことどう、今回詩書きましたけど、はい、大事なことだと思いますよ。ちゃんと割り当てを取ってくださいね、もうね、はい、全部総君持ってく可能性あるから。池田さんどう、最高だと思います。俺もちょっとやってみたたたたいで、はい、はい、はい、じゃあ DJ に興味ある方はぜひ体験してみてはいかがでしょうか。はい、ありがとうございました。